老子道徳教。今日26ですね、26。重きは軽きの根体。これ、してないですね。まず、原文の読み下しを93ページ読みます。重きは軽きの根体。静かなるは騒がしきの君たり。ここをもって君子は終日行きて市町を離れず。栄冠ありといえども縁処して朝然たり。いかんぞ万丈の主にして身をもって天下より軽しとせんや。軽ければすなわち元を失い。騒がしければすなわち君を失う。まあ、これは原文で、まず現代文を前にですね、大体漢字ですから、意味が取れるんですが、重きは軽いの基本である。根本である。まあ、ですね、裏と表、右と左、上と下とありますが、まあ、これも同じように、思いというのは軽い。まあ、どういう根拠で、わかりませんが、読んでみましょう。静かなるは騒がしきの君たり。まあ、そうですね。まあ、プラスとマイナスのイメージはあります。ここをもって君子は終日生きて市町を離れず。まあ、君子、成人。まあ、人間性を踏まえた、人ですか。人間性というのはみんな持ってるわけですが、まあ、この頃の君子というのは、教養のある方とかですね、力の政治家とかですね、財力のある方、そういうイメージもあるかわかりませんね。終日生きて市町を離れず、市町、これ荷物を乗せた、車、乗せる車、必要なものを、いつも横に、この車があって、こう、あるようですね。まあ、財力、あるいはそういう権力、そういうある人は、従う者もいるわけですが、その従う者の中に、そういう必要なものを持って歩く、市長というんでしょうね。これも知らない言葉です。栄冠ありといえども、縁処して朝然たり。まあ、栄冠、栄える、まあ、都会というイメージでもあるみたいですが、華やか、街角、まあ、まあ、そういうふうに見えますが、縁所。縁は、こう、つぼめという安らかなところで超然として。いかんぞ、どうして、万丈の主にして。万丈、まあ、ここら辺も意味わかりませんが、万両の馬車と言うてますね。だから、多くの弟子、車を従えて、こう、移動している時の状態でしょうか。郊外遊びに行く、漁に行く、あるいは隣の町へ行く、いろんな形で移動する時には、今の我々の、まあ、車で、何でも荷物ちゃんと運べますが、まあ、従う者もおりませんけども、まあ、そういう主は、身をもって天下より軽しとせんや。身をもって天下より軽し。
こうそそっかしいというふうに言ってますね。だから重きは軽きの根体とこうありましたが、このそそっかしいというイメージがあるんでしょうね。体を示して、この体捻自若という感じでしょうかね。慎重さを持って、軽さをなくしている。動人成人はそうである。軽ければすなわち元を失い。まあ、軽いというのはそそっかしい。すぐ怒ったり、焦ったり、おろおろしたり、泣いたり、わめいたり。まあ、そういう人が周りにはいることはいますが、まあ、そういう、家来を持っている立場の人は、そういう性格であれば、元、これは、家来ですかね。家来が、まあ、ちょっと、威信に欠けますからね。騒がしければ、すなわち君を失う。まあ、そういう、同じ、軽ければ同じことですね。軽いのと騒がしいと、同じような解釈でおしましたが、まあ、そういうそそっかしい人は、すなわち、主体性がなくなる、君、こいつというのは、我々禅宗の立場では、主人公という感じですね。力量がなくなる。まあそういうイメージで、こう堂々としておらなきゃならないというような文章ですが、ちょっと現代文を読んでいきましょう。元に戻ります。92ページ。重きは軽きの根体。軽佻妄動への戒めとありますね。重く沈んだものは軽く浮き上がったものの根本となる。静かに落ち着いたものは騒がしく動き回るものの君子となる。まあこれは比較をしている表現ですね。それゆえ君子は一日中、珪砂で旅をするときも、いつも重い荷物の車を従えており、きらびやかな御殿で動き回る生活をしていても、自分の家でのくつろぎはそれを離れて静かなものだ。まして大国の君主たる者、その身をこの世界よりも軽く扱ってしてよいものか。軽々しく浮ついたことをしていると根本の立場はなくなり、騒がしく動き回っていると君子としての立場は失われる。まあこういうところですが、まだピンときませんが、93ページの後ろから4行目、この先生のコメントを見ましょうかね。静かに落ち着いて重々しくどっしりと根を張ったものが最後の勝利者として支配者になるという。機敏軽妙な対応体、そして手広く派手な動きをするものは、なるほど一時の一時の人気を得るかもしれない。しかしそれは長続きはしない。凶を致すこと極まり、これ16章になるんですね。上を守ることは土とあったあの立場である。カラッとしている。人間は凶を致す。何も思わぬは仏の稽古なり。まあ、後で短冊ちょっと今日持ってきましたが、無心は大道に帰すという。こう、もう、と、まあ私は、こういう、生活をしてですね、いつも、自分というものを、こう見ているような生き方をしていきたいと常々思っておりますが、これは何も思わぬ。もう感謝だけでもいいですね。思っている感謝も超えていく。ただひたすら、まあ、ありがたいという感じで、まあ、私はええと思うんですが、浄土系の何万だ何万だという、そういう気持ちも私は相通じてます。そういう気持ちをいつも空っぽにしておく。器を空っぽにしておく。空っぽということは、まあ、静けさですね。守る。
だから大学でいつも言ってますね。5つのステップ。立ち止まる。そして安定した状態で、どっしりす。こうする。重きは。という感じでしょうかね。まあそういうところをつながっていくんでしょうか。ずっとこう、腹を据える。腹を作る。堂々とする。まあ、いろんな表現ありますが、それは立ち止まらないと、まず、そういう基本的な姿勢は、生活態度はできない。浮ついた状態ではできない。止、安定の定、そして静かな情、ここが情ですね。で、情を守ることは静かな状態を持つ。私たちも今しばらく座禅をしました。これを私は進めているんですが、なかなか、まあ皆さんはですね、こういう世界を楽しむように、一生空気を吐いて、吸ってってやってみますが、ある時はですね、それを意識する。なんとありがたい。なんとありがたい、こういう命を授かり、天地いっぱいの気をですね、一つに、の器に収めることができる。ひょうたんなまずのことですね。ひょうたんの中にナマズが入るかと言います。妙心寺の大蔵院に所蔵されている有名な絵がありますが、そんな、虎中日月流し。まあそういうのもそうですね。壺の中に、毎日毎日がですね、いつも、この流しというのは私は楽しむという感じですが、小さな器、このちっぽけなこの体の中が大宇宙そのままである。ナマズどころかですね、富士山もヒマラヤの山も太陽も、クジラも全部受け入れる。そういう気がしますね。情を守る。からっと空っぽになると静かな状態。止、安定の情。静かな情。で、この、安らかな状態になる。安らか。これが一番極楽という感じでしょうかね。安らかな状態になる。で、そして自分というものを感じる。何も思わぬは仏の稽古になる。何も思わないで、まず止まる。安定する。静かになる。空っぽになる。そして安らかな状態で、右も左も上も下もない。八風吹けども動ぜず。まあそういう感じで、不動心、達観、そういうところの世界。そういった世界が現前する。それはやはり、座禅をする、合掌をする、念仏をする、瞑想をする。何でもいいでしょう。マインドフルネスという表現でもいいでしょうけども、そういう状態を、いつも楽しめる人は、私は人生を全うでき、全うという表現がね、なんか全うできないというイメージありますが、楽しめる。いつも白紙状態であるといつも新鮮ですね。いつもフォームクリアであれば、感動がある。驚きがあって、喜びがある。腹が減れば飯がうまい。喉が渇けば水がうまい。ですね。入ったものが出たらまたそれもありがたい。まあ、すべてが自然の摂理、生理的な現象が、道に通じている。天に通じている。釈迦と別ならず。そういうところまで、まあ、聖人方と言われる古典を通して、こういう難しい文字を見ながらでもですね、なんとなく、この人の老子の気持ちがにこう近づいたら、旗を並べて一緒に話し合っているような楽しい気分をさせていただくのも、まあ、そういう古典というありがたいものを通して、
私の人生がですね、いろんな形で、こう、どうですかね、軌道修正されるというかですかね、そういう聖人方の、あるいは神や仏と言われたイエスや釈迦と同じような世界を楽しめる、これほどの、喜びは私はないと思うんですが、どうでしょうかね。女王を守ることは父とあったあの立場である。あの深い静けさの中にどっしりと重々しく身を沈めること、それが老子の理想であった。なるほどね。私も今思いつくままに言ったところと相通じますね。皆さんもそうですね。皆さんと同じだと思います。敬教盲導への戒め、戒めというのはね、いらない。本当にそういう状態になると、いつも私は言う孔子がですね、70にして心に従、あの、欲するところに従いでも、この道、この海苔を越えない、道を楽しめる。だから、敬教盲導というのは起こらない。盗む気持ちも起こらないし、人の悪口を言うこともなくなる。まさに、無為自然、流れるままに、風が流れるままに、水が流れるままに、雲水修行というのは、まさに雲水というのは、そういう流れるままでええような気がするんでしょうけど、どうでしょうか。なんか道徳教といったら、なんかこう倫理道徳というのは法律のような感じで、こうしてはならない、ああしてはならないということで、ですが、ちょっとそういう、決まりというものは共同生活、社会生活においてはあるにはある。ね、本能の向くままに、我々は若い時はこう動くわけですが、食欲も睡眠欲も、もう名誉欲も、所有欲も、性欲も、別に欲はある。これをうまくですね、してはならないとかですね、禁欲的なことじゃない。だから私は、食欲と同じように性欲が、あるのはそうである。だから私はいつも表現するのは、大小便はトイレである。道の真ん中で人の前ではしない。それは人としての、最小限度のマナーですね。犬や猫はもうここら辺でもう糞します。彼らに怒ったってしょうない。法律を守れとかですね、トイレで入れて、貸し付けのペットショップではそういう先生もいますが、その程度でしょう。我々は、食欲、性欲、いろいろありますが、それは、やっぱり幼い時からの、家庭教育とかですね、学校教育によってですね、ある程度、そういう肩にはめられてしまっているというかですね、そこにいてその肩を越えていく。トイレ、大小便するのは当たり前と思っていますね、私たち。それ苦痛と思っていない。トイレがないと私は大小便できない。そういうことで、大小便が私はこうできないですね。インド行きますと、ね、こう腹っぱで大便、小便しておりますけどね。そこら辺がですね、けしからんと思うのも良くないかもわからないし、そこら辺の TPO と言われるところも人間としては必要なのかもわかりませんね。そういうところで、もう一度原文読んでですね、これでここは終わりましょう。重きは軽きの込みたり、静かなるは騒がしきの君たり。ここをもって君子は終日ゆきって主張離れず、栄冠ありといえども遠所して超然たり。いかんぞ万丈の主にして、身をもって天下より軽しとせんや。軽ければすなわち元を失い。騒がしければ、すなわち君を失う。大念自若というところでいいでしょうかね。だけど、我々が、
今こうして現代社会において、この財布も持たずに、家来も持たずに、旅行ができるというのは、クレジットカードとかですね、そういう銀行のカードがあるからですね。このカードでコンビニでも買えますし、地下鉄も乗れます。これ1枚でですね。ということは、大いなるものに生かされている。まあ、今、クレジットカードで、まあまあ、あれでしょうけども、何の心配もない。まあ、火災保険とか、自動車保険とか、そういうのも、対価を払って、そして運転している。別に事故したくて、火事になりたくて、お金かけてるわけじゃない。で、それと同じように、ですね、君子は終日生きて市長離れず、荷物を載せる車をいつも載せていく。昔はね、そういう保険もなければ、クレジットカードもないわけですから、そういう万が一の時には、家来がですね、武士もいる。そして料理師もいる。トイレを設定してくれる、着替えてくれる人もいる。そういうものは全部連れて回らなきゃいけませんね。ええ考えというでも、縁書して超絶対。まあ、素晴らしい、きらびやかだけども、本当に、安らかな、この状態を持っている超絶ですね。身をもって天下よりからしとせんや。身をもってですね。かろしとせんや。きらびやかな御殿で動き回る生活をしても、していても、自分の家でのくつろぎは、それを離れて静かなものだ。まあね、ここら辺解釈できませんが、例えば毎日、政治家たちは、もう、分刻みで、岸田首相にしてもですね、まあ、首相じゃなくても、周りの知事さんでも、あるいはお医者さんでも、まあ、大変なことやと思います。で、大変なことができるということは、この安らかな、こうニュートラルを持たないと、すぐに動きができない。だから、仕事をしようと思えば、体を休めて、そして力を蓄えておらなきゃならない。だからいつも、おろおろ、そろそろ、そうそうしてとったら、足元をすくわれてしまいますよ、という。ですね。体を壊してしまいますよ。信用を失いますよ。ね。なんかこそこそですね、浮気をしていたり、料亭でなんか賄賂をもらっていたり、そういう事件が発覚することはよくありますね。芸能人とか政治家とか実業家とか、それは笑いものになる。だから、もうコロコロするなと、堂々としろと。私はいつも堂々とするでも、こんなね、生活しておりますから、だけど欲のある、欲の深い、煩悩妄想だらけの、生き方をしているわけですから、いつもですね、父母が私の中に、いつも見守ってくれているような、感謝の気持ちを持って、父母がですね、私の生き方を見守ってくれている。まあ、それぐらいにですね、窮屈じゃない。嫁さんにとってもですね、窮屈じゃないですね。それが本当の夫婦だと思います。気を使ったりですね、イライラしたり、なんかこう、だらだらしたり、それも人間関係だよ。やっぱり私はいつも、まあ、人間関係、悪くはないですが、緊張して疲れる付き合いもあります。それはね。だけど、まあ、夫婦にあんまり付き合う、疲れませんね。あまりで全然疲れないです。だけど、いい加減な人間性を無視したような言い方はしてませんね。まあ、そういうことで、まあ、昔はお殿様と家来がおったわけですが、軽ければすなわち元を失い。騒がしければすなわち君を失う。まあそういう、人間関係もですね、やっぱりその堂々とする。堂々と正直に生きる。
そういう言い方をが君子、あるいは道人、聖人、別にですね、財力とか権力とかそういうことじゃなくて、人間として主人公としてですね、天上天下唯我独尊という言い方がそこに厳然するんじゃないかなと思いますね。人間関係もそこで真心、誠意があればですね、相通じて、いけると思いますね。まあ、これぐらいで次行きましょう。27、よく行く者は鉄石なし、自然な振る舞いという。まず95ページ、読み下し文。よく行く者は鉄石なし、よく言う者は固くなし、よく数うる者は忠策を用いず、よく閉ざす者は関係なくして、しかも開くべからず、よく結ぶ者は条約なくして、しかも解くべからず。ここをもって聖人は常によく人を救う、故に人をすることなし、常によく物を救う、故に物をすることなし。これを命によると言う。故に善人は不善人の師、不善人は善人の師なり。その師を尊ばず、その師を愛せざれば、師ありといえども大いに迷う。これを幼名と言う。まあ、読み下しもですね、読んでもピンと私も来ませんが、皆さんもそうと思いますが、また現代文読んでみましょう。94ページですね、後ろから2行目。優れた進み方というものは、車の轍や人の足跡を残さない。優れた言葉というものは、ほんの少しの傷もない。優れた計算というものは、数取りの棒を使ったりはしない。すべてわざとらしい形を取らない自然なやり方である。優れた戸締まりでは、鍵も鉗抜きもないのに、それでいて開けることはできず。優れた結び合わせでは、縄も紐もないのに、それでいて解くことはできない。それゆえ聖人は、上辺の形にはとらわれないで、いつも人々をうまく救い出して活用するから、どんな人でも役に立たないなどと言って見捨てられることはない。またいつも物をうまく救い出して活用するから、どんなものでも役に立たないなどと言って見捨てられることはない。こういうのを命日に従ったことというのだ。そこで良い人は良くない人にとっての学ぶべき人なり、良くない人は良い人にとっての反省の助けとなる。ところがその強いたるものを尊敬せず、その助けとなるものを大切にしないのでは、どんなに知恵があってもひどく迷うことになる。こういうのを奥深い真理というのだ。まあこういうね、でしょう。これもまあ例によってですね、このコメント、この先生の96ページの真ん中の方ですね、原文の後を読んでみましょう。善行は鉄石なし、善言は固くなし、という前段は形を残さない、無為自然なあり方を尊ぶ趣旨である。霊気を引く。跡形を残さない。水も雲も跡形を残さないですね。雲水、修行と言いましたが、まあ、傷がない。良いことはたまに傷。ですね。傷がない。まあ、そういう表現を使ってますが、高徳のよう、偉大な徳を備えた人のありさまは、ひたすら道に従うばかりだと言われていた。の、あの立場である。しっかりと鍵をかけて、これで
大丈夫と安心していると、泥棒はその金庫ごと奪っていくという話が、掃除、虚境編に、あ、に、に、に、あ、あった。所詮、形に頼ることは、また形で仕返しを受ける。まあ、ここら辺はですね、まあ、いろんな、例えがあるでしょう。だけど、まあ、こう人間の生き方を見ててですね、あまり暴力的じゃない、悪い言葉を吐かない、そうした敵も作らない、まあ、おとなしい人は喧嘩もしないですね、そして、物を持ってるとか、そういう見せびらかす人、俺は教養があるんだとかですね、そういう立場で論争する人はまた論戦、まだこう論争してしまう。すべてがですね、空っぽの状態、無為自明の生き方をしている人は、例えばこう金庫で例えてますが、泥棒するにも泥棒する気が起こらない。悪口を言おうと思っても悪口を言う気が起こらない。見捨てるとか、見上げるとか、まあそういうこともない。まあそういうところを老子は、まあ望まれたような気がしますね、生き方として。だから自分の公務員、国家公務員だと思いますが、まあ愛想尽かして、もう山の中へ隠れてしまった。もう行方不明、消息不明という形で、その前に、なんか書いてくれ言われて書いたのがこの老子道徳教だそうですけども、まあそういう老子の立場は、そういうことで、私らはね、そんなに例えば大学の先生で、まあ大学の先生も休みなんですけど、まあ、政治家なんかどうでしょう、どういう、まあ、世界分かりませんが、まあ、朝から晩まで忙しい、まあ、私の知ってるのは友人たちが医者が多いですから、まあ医者の、こう時々電話とか聞いたら、まあ、朝から晩までコロナでですね、まあ、お金は入っても朝から晩まで、晩から朝まで忙しいだと思います。もう朝から晩まで働いたらですね、もうぐったりしてですね、もう酒でも飲むかとか、もう金でもある人はちょっとやっぱりふらふら夜中出歩いてしまう。あるいはまあいろんな煩悩妄想に駆り立てられてしまう。まあね、投資に走ったり、色事に走ったり、おいしいものを探し求めたり、まあ、時計や、服や、車や、そういう嗜好品といいますかね、周りの自分の生活の最高級のものを求めたり、まあ、そういう生き方しかできないでしょう。物の生活でおったらね。だから心の生活でおったら、とても豊かであれば、私は物は持ってませんが、心はですね、この大気いっぱいにですね、空気吸わさせてもらって、とても豊かな気をしております。そして、雲を見ても、ね、あっちへ流れ、こっちへ流れとしておりますけども、大きくなったり小さくなったり、曇り空になったり、筋雲になったり、入道雲になったり、いろいろしますが、その時その時を楽しんでいるような気が私はするんですね。だからここら辺が漢文ですし、まあ2500年ぐらい前の、2000年以上前の電気もガスも水道も車もない時代の、中国人の言葉ですから、まあ、表現が、今の現代人とはちょっとぎくしゃくしてしまいますが、本当に、まあ、からりとしておったら、そういうことに振り回されることはない。だけど、からりとできてないから、洪水が
津波がちょこっと来ると、もう大変なことになる。もう財産を潰してしまったとかですね。また危ないところで住むから、やっぱり人命が失われる。いろんな面で、まあ、ニュースには災害があったりですね、事件がありますが、それは全てがですね、頭で考えた、昨日の老中事件もある方、人ですけど、やっぱりそういう、まあ、理由は分かりませんが、医者はかわいそうですね。撃たれて死にましたですね。一生懸命やってても、そういうものですね。この前の、梅田の精神科のお医者さんもそうでしたし。まあ、辛いことですね。まあ、相手がいるから、そういう、変に、こう見られて、で、そして悪魔のように見られてしまう。一生懸命やってるにもかかわらず、治療がうまくいかなかったら、お前のためで私は家族はめちゃくちゃだとか、そういうふうに思ってしまうんでしょうかね。感謝する気持ちが、まあ、そこに起こらない。そして自然のままでこうなったらいいのに、何か、自分をバカにしてるとか、悪口を言われてるような気になって、周りの何の縁のない人でも、このアメリカではピストルでバンバン撃ったりですね、日本ではピストルがありませんから、ね、包丁でわーっとですね、切りつけたりですね、まあ、そういう事件が、まあ、これからもあるでしょう。だからそういう人間を作らない。当たり前の普通の人間。精神的な病気を持たない。そういうために、まあ、宗教は起こったと思います。キリスト教も仏教もね。だけど、この人の導き、教え、生き方を伝えたにもかかわらず、それが大きくなってしまうと、組織になってしまう。組織になると今度は国が、政治家がそれを利用して、十字軍とかですね、なんかそういう、変なこう戦争を起こしたり、一揆を起こしたり、そういうことが、なんか歴史ではありますね。宗教は組織じゃない。だから組織を、作ってしまうと、組織から離れていくのが、本来の宗教的な生き方でしょうね。組織を利用して、で、そして票を集める、あるいは大きな勢力になって戦争を起こす。そういうことじゃないですね。だから一人一人が、こうすればいいんだけども、こう類は友を呼びますから、どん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 波長が合ってくると、わーっと大きなうねりになって、また、ちょっとした大きなうねりであるけども、空気のようで水のようで力がないようで力がある、そういう状態、世界人類が平和でありますようにと、もうグローバルな、こう宗教はキリスト教も超え、仏教も超え、イスラム教も超え、そして大いなる人間性というヒューマニズム、コスモポリタン、そういう表現を昔から言ってきましたけども、そういう世の中であってほしいと言いながら、このちょっと色分けができてしまうと、そこにまたこう葛藤が起こるんでしょうかね。一つの色になると、もう右も左も上も下もないわけですけども。そういうところができないのが、やっぱり我々人類の宿命なのかも分かりませんね。で、私は理想としたら、やっぱり一つの、このボーダレスの、こう民族、宗教、人類、そういうものは、
認めつつも、私は臨済宗の、まあね、そういう教えを受けてきましたから、杓肉壇上に一無二の神人ありという、主人公という一人一人がですね、まあ、仏教者ですから、天上天下唯我独尊という、そういう主体性を持った人間性豊かな、そして自他不二という、家族を愛し、隣人を愛し、そして自然を愛し、そういう人間づくりをしていかないと、自分の母親はめちゃくちゃだとか、ね、お前の医療ミスだとかですね、私をこんな状態にさせたのはお前の指導、薬が悪かったとかですね、まあめちゃくちゃなことを言われます。医者もね、神様じゃないですから、50年前の医学と今の医学とは全然違いますし、そういう手術の仕方も、機械も、もう違うわけで、それをですね、どうだああだとですね、そういう問題は、これからも、もう無限に、こう続いて事件が起こるでしょうけども、我々一人一人が、やっぱりそういう、座禅ができる、合掌ができる、感謝ができる、まあ、無為自然というところを今呼んでますから、そういう自然を見ながら、自分を見つめる、自然に、沿った生き方をしていく、まあ、そういうことでしょうね。道を踏まえた自然な振る舞いは形があってもないに等しいのである。王室の中に事物の本種のままに寄り従って、その事物をこちらの形で枠付けして制約したりはしないのだとあるのが分かりやすいとありますね。まあこれぐらいでですね、まあ基本的には同じ人間が作ったのか、後世で加筆筆を加えたか、まあ、そういう文献ではあるわけですが、貫いてるのは無為です。取り計らいを持たない。もう万歳と言いますかね。全部許していく。そして天地にいっぱい受け入れていく。そして、天の道に従っていく。これが人の道と思いますね。まあ、今日私はですね、これ誰の字か。私いつもこう、今にかけてやったんです。で、今日短冊こう外してきてですね。もう私が言うまでもなくですね、この通りです。無心、空にとしている。スカッとしている。何も思わない。シード無難、唯見見弱。こういう同じですね。より好みをしない。大道に帰す。もう天地の、この自然と一体になっていける。まあ、道というのは、タオというのは、そういうところでしょうね。天の示す通りの生き方だと今思いますね。だから心はないという表現をしますが、空気はないと言いませんね。空気はあるでしょう。だけど見えない。まあそういうふうに解釈してもいいかなと思います。愛情も見えませんし、親の愛情も見えませんし、まあこういう見えないものに、まあこう生かされている、大いなるものに生かされている、そこをもって、そこと相通ずるところが無心だと思いますね。だから大いなるものに生かされているという気持ちにさせてもらうのは無心の状態でしょう。空っぽの状態であると、もう天地いっぱいのものが受け入れることができる。まあ、私は2002年、小柴なんかいう人がおったしね、ノーベル物理学賞、ニュートリノ、いつも最近ですね、頭から離れない、そういう感じですね、なんか1秒間に、こう自分の体が、の中に、1兆個、何兆個ですね、まあ、1兆というのは数も分かりませんが、1億の1000倍、1000億倍、もっとますか。細胞は60兆と言いますけどね。こう通過してるそうですね。さーっと。
だからウイルスがあって、バクテリアがあって、バクテリアは細胞の中に入れない。ウイルス、今、こう、マスクしているウイルス、コロナ菌のウイルス菌は、バイラスは、細胞の中を入っていける。それだけ、目が粗い。細胞、セルメンブレンというやつですね。細胞の膜がある。セルメンブレンを通過できる。これがウイルスですね。で、ウイルスはそこで栄養を蓄えて、人工爆発みたいに、2週間で、バーンと、菌がいっぱいになって、まだそこが、まあそこで自滅する。だから2週間言われてましたが、この今の、オミクロンは、なんか7日待機で言えそうですが、まあ、科学のことはわかりませんが、要するに、それよりも小さい。どれだけ小さいか私も、比較もできませんが、もっと小さい太陽から、宇宙から、降り注いでくる雨のような、そのニュートリノという、ニュートラルな小さな物質だそうです。この電子を帯びない。そいつが見えませんけども、雨のように、ふわーっとこう流れて、宇宙いっぱい流れているようですね。光より速いというんですよ。光より速くて地球を貫いていくんですね。こう日本のこの太平洋をバーってやったら、まあ、次に大西洋にも行ってしまう。光より速いですから。そんな速さで、宇宙の恵みを私は、まあ、ニュートリノで、代表されておりますけども、もう素晴らしい、このレインボーの、光の波長もですね、私を貫いていってると思いますし、それを私は神と言ってもええように思います。神のエネルギー、宇宙のエネルギーは、私は皆平等に貫いていった。そして生命が維持されて、生まれ変わり死に変わり、この宇宙のエネルギーによって大地から命がわーっとこう水の泡みたいに生まれてくる。また沈んでいく。だからこれは永遠に続いている。そういう地球におるということですね。今日ちらっとですね、地球の歴史というのを本を読んでいたんです。朝4時頃目覚めましたからね。太陽は私は小学校とか覚えましたですね。水金地火木土天海冥ですね。水金地火。ほら、地は地球がある。その太陽に近いところに金星がある。で、地球がある。水金地火星がある。まあ、金星を見てお釈迦様悟ったというんですね。で、火星まで行けるとか言ってね、なんかこう人類は、こう一番近い地球が金星とか火星が一番、まあ、惑星の中でも、隣同士ですからですね。ところが、地球と太陽のこの長さを1としたら、0.7ぐらいの距離にあるのが、金星だそうです。太陽に近く。もうそこは、もう水がないそうです。水があった、昔はあったそうですけど、できた時は。水蒸気もない、ほとんど。で、それで、温度は500度ぐらいだそうです。そのところで生物は生きていけませんね。かたや、地球というのは、もう水が、7割以上が太平洋、大西洋の水、H2O というね、この素晴らしい、環境の中で私たちは今おります。で、火星というところは、まだこれ、全然、1.2倍ぐらい。1倍としたら太陽と地球の間が1としたら0.7が金星、1.2ぐらいが火星、1.2ぐらいでもうツンドラどころか氷の世界というか、もうそういう世界だそうです。もう水も何もない。だから水がある、そして空気がある、H2O がある、まあそういう中でですね、だけど平等に宇宙はですね、水金地火木土天解明とかね、それは太陽系だけですけども、もうコスモスという宇宙はどれだけ広いか私も想像もつきませんが、今太陽系だけでも、それだけで摩訶不思議な地球に住まさせてもらってますが、天というものは平等にこのコスモスをふわーっと動かしてるんでしょうね。だから太陽のそのニュートリノという粒子、素粒子は、全宇宙をまた、こう、海流みたいに渡って、
偏政府みたいに言ってると思いますが、まあそういう中で私たちは、天上天下、唯我独尊、釈迦と別ならずと言ってるどころかですね、もう太陽どころかですね、もう宇宙人ですね、宇宙の恵みを受けた、そういう言い方をしてますから、もうちょっとコスモポリタンみたいな、そういう言い方をしていっても良さそうな気がしますが、やっぱり未だにやっぱ本能欲にまあまあ振られてですね、ああでもないこうでもない損した得したりって戦争また起こるか起こらんか言ってですね、なんかギクシャクして、もう核戦争起こったらもうこれで地球はもうこれでもうボロボロになってしまうわけですけども、まあそういう人類はですね、もう情けないと思います。ちょっと気違いが自分の家親父の財産を全部燃やしてね、自分まで自殺するような、そんな、ちょっと変態じみた気違いの人類で終わりたくないですね。どうかですね、我々も、どういう状態になってもですね、感謝をし、そして人間性豊かなバイブレーションを発していく。そして家族を愛し、兄弟を愛し、自然を愛し、そして地球を愛していく。そういう言い方をしていきたいですね。まあ、なかなかお話ししました。今日はこれで終わりましょう。